ある日パソコンを使っていたら、ウイルスに感染しました。地球サポートセンターまでご連絡ください。突然警告音が鳴り出し、画面にはウイルスに感染しましたのメッセージとサポートセンターへの連絡先の表示。あなたはどうしますか？皆さんこんにちは、サイタトくんです。暖かくなったので筋トレを始めたら、なぜか鱗が分厚くなりました。今週のトピックはサポート詐欺です。サポート詐欺とは、インターネット利用者にウイルスに感染したと思わせて偽のサポートダイヤルに連絡させ、修理費などを騙し取る詐欺のことです。連絡してしまうと、コマンドの入力などを指示されて、使っているパソコンが遠隔操作されてしまいます。その後、セキュリティソフトを購入させられたりします。サイタトくんチェーエッグ。遠隔操作をされると、マルウェアに感染させられたり、いつでも侵入できるバックドアを設置されたりします。今回のポイント、電話をしないです。ポップアップ表示で連絡を指示されてもかける必要はありません。サイタトくんのちょこっとチャレンジ、今週はクイズです。メールに記載されたリンクを安易にクリックしない、丸か×か、気になる答えは次週。ここでお知らせがあります。ただいま令和4年度の第1回警察官採用試験の受付期間中です。受付締め切りが4月12日までです。また5月12日から警察事務職員採用試験大卒程度も受付が始まります。それぞれ興味のある方はぜひチャレンジしてみてください。各試験の詳細は県警のホームページをご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったと思った方は、公式 Twitter のフォロー、いいね、リツイート、合わせて YouTube の公式チャンネルへの登録とグッドボタンもお願いします。